さて、これから始球式が行われます。今日の始球式は俳優の工藤飛鳥さんです。工藤さんはライオンズ OB でもあります工藤公康さんの息子さんということで、はい、似てますかね。放送中の人気ドラマにも出演をされていまして、その中では野球部員の役で、出ていらっしゃいますので、共演中の俳優さんも守備について始球式を盛り上げてくれるという予定にはなっています。背番号47は工藤公康さんがライオンズ時代につけていた背番号と同じということになりますが、橋本さんは工藤さんもね、はい、お父さんの方の工藤さんともね、そうですね、一緒にやられて、はい、非常に僕も師匠ですから、はい、左ピッチャーとしていろんなことを教わりましたよ。はい、息子さんはね、右投げのようですけれどもね。それぞれの守備位置に共演中の俳優さんもついてという始球式になります。試合前から実は一生懸命にこうライオンズの練習などもこの俳優さんの皆さんもご覧になってらっしゃいました。先ほどキャッチボールの時130ぐらい出たらすごいかなというような話もしたんですよね。150キロぐらい投げますけどね。どのぐらいでしょう。114キロですか。でも投げ方悪くないですよね。はい、工藤さん教えたんじゃないですか。かもしれないですね。小さい頃からね。いやでも緊張気味の、ね、表情で始球式を務めてくださいました。